キャンプで燻製しちゃおう。これなんですか？これは燻製機ですね。燻製。コールマンの。ちょっとこれ失礼します。ほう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 。あ、これ僕一回使った気がするな。実は動画見てはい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 。購入しました。あ、そうなんですね。いろんなの試したやつですよね。そうですね。ああ、懐かしい。もう結構いろいろやりましたこれ。これも燻製で今までこれ良かったよっていうの。やっぱりまあ王道なんですけどベーコンベーコン。ですね。うんあとはタコ。タコね。うまいですもんね。そうですね。まああとはチーズうんうんうん。を入れてやってますねよく。もう調べ尽くされてますね。大体ああいうのはね。